ちょっとリオ、送った招待状が宛先不明で戻ってきたんだけど、引っ越したんならそう連絡しなさいよ。この私に伝え忘れとか信じらんないんだけど。ああ、京子、久しぶり。招待状って結婚式の？そうよ。中学の同級生全員に送ってやったのになんか戻ってきた。あんたもその一人。あれ？私のはちゃんと届いて、もう返信済みだけど。え？出席にして送り返したはずだけど、まだ届いてない？そうなの？うちが引っ越す前の住所に送った方が戻ってきたとか？実際に届いて返信してるんなら、何かの手違いで住所違いの利用宛てを2通発送しちゃったんかな。担当者にしっかりしろって注意しなきゃ。出欠席のチェックは自分でやってないんだ。新郎の分も全部まとめて近所に住んでるいとこに全部やらせてんのよ。面倒だし。いとこって久美子ちゃんのこと？あれ？面識あったっけ？中学の部活の後輩なんだけど、相変わらず久美子ちゃんをそういう扱いしているんだね。いいのよ。久美子みたいな陰キャはこうやって使ってやるのが正解なんだから。パパだって自分の弟家族だからこき使っていいんだって言ってるし、それに私は社長夫人になるんだから、人を顎でこき使うことを覚えないとね。なんだそれ。とにかく出席ってことで OK なのね。ええ。それならいいわ。じゃあ念のため言っておくけど、私の結婚式で粗相しないようお願いね。大丈夫だよ。本当に大丈夫でしょうね。いい？私は会社経営者と結婚するの。上流階級の人間、社長夫人になるのね。社長夫人の友達としてあんたを結婚式に招待してあげたの。セレブな皆さんが揃っている中で男あさりとかごちそうにがっつくとかあからさまに卑しいことしないでね。そんなことしないよ。結婚式に招待されたのは今回が初めてじゃないし、マナーに関してはその都度おさらいしてるから。本当に頼むわよ。私に恥かかせないでよ。あと、私の新郎にはハイスペックな友達がいっぱいいるんだよね。なんの取り柄もない。あんたら負け犬女には本当にもったいないけど、今回だけ特別にお近づきになるのは許してあげるから。私への感謝を込めてご祝儀は20万以上包んでね。相変わらずお金が大好きみたいね。他の同級生たちにも20万出せとか言っているらしいけど、結婚式のご祝儀の相場は友人関係なら3万円が妥当なところだよ。京子のお相手、会社経営者なんでしょ？お金にがめつい発言は控えるようにした方がよくない？私がお金にがめついって何よ。結婚式に招待して出会いの場を提供してあげるから、その感謝の気持ちをご祝儀で表せって言ってるだけ。金額で迷ったらかわいそうだから、こっちで最低ラインを決めてあげただけ。あんたらみたいな貧乏人にとっては、私の結婚式はセレブな男と出会えるまたとないチャンスなんだから。文句言う暇があったら、ご祝儀20万円の工面をどうするか考えた方がいいと思うよ。もしかして、知らずに招待したのかな？何が？当日は驚くと思うよ。あら、サプライズは大歓迎。翌日。リオ先輩、お久しぶりです。あれ、久美子ちゃん？久しぶりだね。京子の結婚式の招待状がダブっていたみたいですみませんでした。改めて確認したら、確かに先輩のお名前が2カ所にありましたね。いえいえ、こちらこそ。京子に新しい住所を知らせていなかったのは私の方だから。それに、きちんと届いた招待状の方が、今の私の立場から考えれば的確だと思うし。そうですね。確かに。なんか、大変そうだね。はい。これからウェルカムボードも作らないといけなくて。何か手伝おうか？今のところは大丈夫です。けど、もしもの時はお願いするかもしれません。OK。愚痴りたいこととか相談とかあれば、いつでも連絡してきな。ありがとうございます。京子の下っ端扱いされるのは今回で最後になるはずなので、
え？結婚式当日はご面倒をおかけするかもですが、楽しみにしててください。結婚式当日。リオ、もう式場に着いてる？ついてるよ。結婚おめでとう。どうも。ご祝儀はちゃんと20万円準備したでしょうね。そういう野暮なこと聞くのやめなよ。やっぱ準備できなかったんだ。貧乏人には無理か。じゃあ、新郎の友達とお近づきになるのは許さないよ。セレブの仲間入りし損ねて悔しいだろうけど、20万ごときのはした金を準備できない貧乏なのが悪いんだから、我慢しなさいね。婚約者いるし、元からそんなの期待してないよ。え？婚約者？ご祝儀については、取引先として失礼のない程度には包んだから、後で確認してちょうだい。は？取引先？え？10分後。ちょっと！なんであんたが新郎側で招待されてんの？もしかして今日初めて席次表を見たとか？そうよ！新婦側の招待客の一覧にあんたの名前がないから念のためと思って新郎側を確認したら、名字が違うけどリオって名前があって、まさかと思って新郎の彼に聞いたらあんただって言うし、なんで名字変わってんの？うちが母子家庭だったのは知っていると思うけど、母が再婚して、その再婚相手の男性と養子縁組した私も今の名字を名乗ることになったの。え？で、今はその新しい父の会社の次期社長として修行中。次期社長？で、そういえばこの名字、まさか私の新郎の親会社の？席次表にそう書いてあるでしょ？マジなの？うん、だから新郎側で招待されているというわけ。久美子のやつ、そんなの一言も言ってなかった。そういう大事なことは前もって言えっつーの。そういえば、久美子ちゃんの姿を見てないんだけど、まだ来てないの？え？30分後。なんてことなの？どうしたの？久美子のやつ、高飛びしやがった！高飛び？さっき連絡したら、今空港だと抜かしやがった。しかも両親も一緒だっつうし。一体何なのよ？久美子ちゃん一家って、京子のお父さんの弟さん家族だったよね。そうだけど、今はそんな確認してる場合じゃ。久美子ちゃんの婚約者が海外支社へ配属になったんだよね。は？久美子に婚約者？私も最近知って驚いたんだけど、うちの会社の海外事業部の社員が一人海外赴任することになって、その社員が久美子ちゃんの彼氏だったんだわ。で、今回の赴任を機にプロポーズして、OK した久美子ちゃんはもちろん、久美子ちゃんのご両親も赴任先に連れて行くという話になってて、将来的に向こうで永住することになるかもって聞いたよ。は？そっか。今日が出発日だったのか。何それ？久美子のやつ、そんな相手がいたの？優雅に海外暮らしとかずるい！10分後。ちょっと！今度はどうした？いろいろ驚きすぎて今気づいたんだけど、私の方で招待した人数が予定の5分の1になってんの。それも把握してなかったのか。その辺を任せてた久美子にどういうことか LINE したら、欠席者が相次いだからこうなったって。下っ端と侮った久美子ちゃんに丸投げした結果ってことね。やるな久美子ちゃん。感心してる場合じゃない。1週間後。もう嫌！結婚式中止だなんて大恥かかされた上に、この私が婚約破棄されるなんてありえない。久美子ちゃんのせいにしようとしてる？間違いなくあいつのせいじゃん。違うでしょ。彼女は招待客の出欠席状況を逐一報告していたのに、それをきちんと聞いていなかったのは京子でしょ。はあ？それに、
新郎さん、もともとは久美子ちゃんのお友達の彼氏だったそうじゃないの。久美子ちゃんも過去に彼氏を2度も奪われていたというし。私より下っ端の陰キャ女たちがいい男捕まえてんのおかしいじゃん。だから私がもらってあげたんだけど。その調子で、たくさんの友人知人の彼氏や婚約者に手を出していたんだよね。そうやって彼氏を奪われた友達や捨てられた男性たちから恨みを買い続けた結果が結婚式の欠席者続出という形で現れたんじゃないの？この悲惨な現状に新郎のご両親が遅まきながら京子の人間関係に疑問を抱き調査したとのことだし、私も話を聞かれてご祝儀20万とか貧乏人扱いとか。話しちゃったの？そりゃ話すよ。私に京子をかばい立てする義理はないもの。え？別に会社での立場を使って物申す気はないけど、あちらとしてはそうもいかなかったんでしょうね。親会社の次期社長になんてことをって、ものすごく憤慨してらしたよ。嘘。さらに、現在進行形で浮気している事実も発覚したそうだし。だって。その様々な調査結果が、こうやって婚約破棄された原因じゃないの？何よ。自分が運よく次期社長の座に収まってるからって。うるさいから。運よく。ね。他人の人生をそんな風にしか捉えられないような考え方じゃ、幸せは逃げていくだけだと思うけどね。うるさいってば。そう。それじゃ、ブロックして黙るとしますかね。私がうるさいんでしょ？いや、そういうことじゃ。そういうことでしょ。うるさい私は縁を切りますね。いや、助けてほしいっていうか。ではさようなら。待って、リオ！